今日はですね、広島県に向かってます。こうやってね、車載動画を撮るのはもう1ヶ月以上ぶりなんですけども、なんか懐かしいような、こんな感じでずっと撮ってましたからね、旅の間は。もう気がついたら1ヶ月半以上経ってますもんね、車中泊の旅から。だからまあ時間過ぎるのは早いなという感じなんですけども、皆さんね、何かお変わりないですかね。僕はね、最近なんですけど、山口敏太郎さんのトークライブというのがね、つい最近ありまして、それにね、行ってきました。そのね、敏太郎先生のライブに行かせていただいて、それまでの話の流れの中で、山口敏太郎さんは幽霊は怖くないという話があったんですね。山口敏太郎さんって作家でもありますし、オカルトをね、仕事にしてるという人なんですね。怖がってちゃ仕事にならないから怖くないですっていう話をされてたんですけど、まあ確かにそうだなと思って、その怖がってたらね、そこから逃げてたら仕事にならないですからね。だから、あ、そうか、そういう考えもあるのか。まあそうだったら確かに怖くないというか、怖がってるわけにはいかないよなと、ちょっと納得しまして、僕もね、質問させていただいた時に、一番不気味だったことは何ですかという質問をさせていただいたんですね。山口敏太郎さんが今まで長い間こう取材とかしてきた中で一番不気味だった話っていうのはですね、ここで今お話しして YouTube に流してもまあいいのかもしれないんですけども、固有名詞というかですね、人の名前、すごく有名な人の名前が出てきたりとかする話なので、まあ、ちょっとやめた方がいいのかなと思って、とりあえずお話はしないんですけども、この僕の頭の中にしっかりとね入ってますんで、もしね、僕とお会いすることがあれば、興味があればですね、お話しますんでね。まあ、うさんくさいとかですね、なんかそういうふうに思ったりする方もやっぱりいっぱいいるとは思うんですけども、僕はね、オカルトは、心の底から信じる信じないは別として楽しむものだと思ってるので、まあそういう楽しみ方もありますよね。スマホがね、すぐ治ってくれりゃいいんですけどね、治るのかな。なんかゴーストタッチみたいな現象が起こってる感じなんですよ今。車中泊の旅っていうのはですね、11泊12日という感じでやらせてもらったんですけども、本当にね、いろんな方に見ていただいてありがとうございます。なんか今までやったことのない新境地みたいな感じだったので、この見てる方がですね、楽しんでくれるのかなっていうのもちょっとあったりもしたんですけども、新しくですね、見ていただけるようになった方もたくさん増えてですね、ありがたいなと思ってます。動画をね、公開してからもすごく嬉しいことが実はありました。で、何が一番嬉しかったかっていうとですね、車中泊の旅の4日目か5日目ぐらいに、岩手県の大船渡市にあるキャッセン大船渡の中のアナザーワールドバーケージというお店があります。もう20年前ぐらいからの友達が経営してるバーなんですけども、僕の動画を見てくださって、その大船渡市、岩手県の大船渡市まで、関東からね、来てくださったというお客さんがいたということをね、そこの店主の刑事から聞きました。普段コメントとかはされたりしない方っていう話をしてたそうなんですけども、わざわざね、その岩手県のそのバーまで行ってくださって、なおかつ閉店までいてくれたよっていうような話を聞いたんで、本当にね、嬉しかったです。ありがとうございました。で、そういう話をね、聞くとやっぱりやってよかったなっていうのは思いますね。少し前にですね、ライブ配信した時なんですけども、車中泊の旅をまたやってほしいというような声をいただいたりとかですね、次はこっち側来てほしいとか、逆にこっち側に行きたいですと言ってくださってる方とかもいてですね、本当にね、これから先も楽しみだなというのをね、すごく感じました。ありがたいことですよ本当に。まあ、僕はね、山口県の人間なんですけども、広島県のね、広島市内ってね、ほぼ行かないんですよ。行くことがね、ほとんどないな。僕はね、都会に行ってなんか買い物したりとかいうよりかは旅行したりする方が好きなので、いまいちね、その都会に面白みというか魅力を感じないからなかなか行かないんですよね。まもなく斜め左方向です。その先右方向です。斜め左方向、まもなく斜め左方向。やべえ、道が全然わかんねえ。
斜め左方向です。いいのか、おお、ナビが違うところを指してる。全然わかんねえ。ということでですね、まずは広島のパルコに来ました。なので、とりあえずはね、スマホを直してこようかなと思います。なんかね、メダカの館っていうのがありますよ。メダカの館ってなんだ。メダカ村って書いてありますね。なんだこれ。なんでしょうね、メダカがいっぱいいるとこですかね。カニいっぱいいる。今がここなので、こう入っていけばいいのかな。犬が鎮座してます。ちょっとこっちを気にしてるかな。見てくれました。おお、結構人懐っこいかも。すげえ、なんだこれ。メダカを改良してるってことかな。なんか見たことあるような、見たことあるようなっていうか、オーソドックスなメダカもいるし、もう完全に見たことないようなメダカもいますね。なんかもう本当メダカというよりかは錦鯉みたいな感じですよね。品種改良されてて、この子なんかすごいぞ。ラメ入りピュアブラックを作るセット、オスとメスってことか。さあ、ちょっとね、天気が冴えないから、映像として申し訳ないんですけども、とりあえずね、今度は道の駅に向かってみようかなと思います。カフェ、なんだこれ。カフェダイニング。うわ、なんかかっこいいなこれ。開いてんのかな。この辺通ったことある方は分かると思うんですが、意外とね、店が多いんですよね。で、またね、ちょっと入ってみたいなと思わせてくれるような店がね、結構あるんですよ。店構えっていうんですかね、店構えがすごいいいところが多いです。ニジマスの唐揚げ、ああ美味しそうだな。前ね、アマゴの唐揚げを釣り堀で食べたんですけど、アマゴの唐揚げもね、すごい美味しかったんですよ。スリランカ料理ランプ、行ってみて。でこのね、左側にあるのもね、カフェなんですけど、これもずっと気になってんですよね。だいぶね、山深い感じの場所なんですが、なんでしょうね、結局僕はやっぱりこういう道とか海沿いとかをね、走ってるのが一番好きですね。さあ、スパラカンに到着です。この方行かせてもらいましょう。
よいしょ、到着です。とりあえずですね、のんびり過ごそうかなと思うんですが、このね、2つのね、本を買いました最近。1個は、ブルージャイアントシュプリーム8巻、6月の終わりぐらいに出たのかな。この漫画はね、ずっと読んでるんで、今回もね、楽しみに買いました。で、こちらがですね、先日山口敏太郎さんのトークライブ行った時にですね、そのまま展示即売会をしてまして、人生で大切なことはオカルトとプロレスが教えてくれたという本ですね。もうね、これタイトルからしてね、ガンガン来てるような感じなんですけども、筋肉少女隊の大月健二さんと山口敏太郎さんの、対談の本ですかね。中学生高校生ぐらいの時にですね、大月健二さんの本っていうのを結構読んでまして、大月健二さんもですね、僕すごい好きな人なんですよ。この本なんですけれども、その山口敏太郎さん自らが展示即売会されてましたんで、この裏側見てください。これサイン入りです。その場でサインをいただきました。これはね、本当に嬉しい、単純に嬉しいです。なので、この2冊ですね、今日はこの2冊を読みながら、のんびり過ごせればいいなと思ってます。